今日はダンベルを使って背中のトレーニングに挑戦してみたいと思います。前回は胸のトレーニングに挑戦したんですけども、今日はその背中バージョンということで、またうちにあるこの11キロのダンベルだけを使って背中全体を鍛えてみたいと思います。で、今日もジャイアントセットに挑戦するんですけども、ジャイアントセットっていうのは4種目以上を立て続けにインターバルなしで行って筋肉に刺激を与えるトレーニング法なんですけども、今日も5つの種目を立て続けに行って背中全体を鍛えていきます。で、背中はこんな感じでたくさんの筋肉がある場所で、その中でも主に今日は僧帽筋と広背筋と、あとこの肩甲骨周りにある許可筋、大円筋、そのあたりを鍛えていきます。で、僧帽筋はこのように肩甲骨を寄せる動きで鍛えることができて、広背筋は腕を腰の方に引きつけてくる動き、あとは肩を下げる動きで鍛えることができて、で、肩甲骨周りの許可筋とか大円筋は腕を肩甲骨に近づけてくるような動きで鍛えることができます。このあたりの動きを織り交ぜた種目でですね、ジャイアントセットを組んでいきたいと思います。ということで、まずはその各種目のね、フォームをちょっと説明したいと思うんですけど、まず1種目目はプルオーバーからいきます。膝の前に手が来るぐらいの高さまで前傾して、このままダンベルをこんな感じで後ろに持ち上げていきます。この時に背中を丸めないようにしっかりと胸を開くような感じで背中を収縮する。この時に意識するのは僧帽筋の下部と、あと広背筋です。で、あともう一個ね、肘を多少曲げた状態で持ち上げます。手伸ばしちゃうと三頭筋にすごい効いちゃうので、それを防ぐために肘は多少曲げた状態で引き上げる。で、基本的には背中の種目って前傾姿勢で行う種目が多いんですけども、この前傾姿勢を作る時に広背筋に効かせるためにはですね、しっかりとでっちりを作る、骨盤を前傾させることが大事になるので、この姿勢をしっかりと作った状態でそれぞれの動作を意識したいと思います。で、これが1種目目で、2種目目はこれのネガティブバージョン。まず一旦トップで背中を集めて、こんな感じで背中を寄せた状態で僧帽筋、下部と広背筋に力を入れた姿勢を作ったら、このまま手を後ろに残したまま前傾していきます。で、ネガティブだけ耐えて、ここまで処理するところまでダンベルを下ろしたら、またトップに持ち上げてきて、ぎゅっと背中を収縮させて、で、そのまま手を残したままで限界になってきたら、ゆっくり下ろしてストレッチ。上げて収縮させて、前傾のネガティブ耐えるっていう、まあ、こんな感じ のネガティブ重心のプルオーバーで、3種目目は一旦腰を休めるために今度は仰向けになった状態でのプルオーバーを行います。狙いは広背筋で、一旦ちょっと体を上に切り上げてブリッジを作ります。こうすることによって、広背筋が収縮するので、ダンベルを下ろしながらその収縮した広背筋をストレッチさせて、で、ダンベルが地面に当たるギリギリのところまで下ろしてストレッチさせたら、そこから広背筋の収縮で持ち上げる。で、トップではしっかりと肩を下げて広背筋を収縮化する意識でここまで持っていきます。こっちまで来ちゃうと負荷抜けちゃうので、腕は垂直より手前で切り返す。で、ストレッチかけて、で、収縮、ストレッチ、収縮。で、これ背中丸めてこうやってやっちゃうと肩がね痛くなるかもしれなくて、ブリッジをしっかり作ってあげると肩の負担が減るので、ってことでこの骨盤はね、しっかりと前傾させた状態で動作を行います。はい、で、これが終わったら次は、思いっきり前傾して背中丸まっちゃっていいので、太ももとお腹が密着するぐらい前傾してこんな状態、この状態でこういうふうにダンベルを引く、まあ、プルアップとでも名前を付けましょうか。これで、僧帽筋の下部と、あと許可筋、大円筋のあたり
肩骨周りの筋肉を鍛えます。でボトムはダンベルが地面につくギリギリのところまで下ろすので肘は曲げた状態をキープします。でも肩骨がしっかりと開いた状態、ストレッチをかけた状態に持ってくるようにこんな感じで、そこからその開いた肩骨を閉じながら持ち上げて最後腕で引きつけてくるっていう感じで、背中寄せて腕で引く、背中寄せて腕で引く、でこんな動きをね意識して上背部を鍛えます。で最後は、広背筋ぐらいでベントボロイングでとどめを刺すんですけども、前傾姿勢を作ってレッジを作ったらグッとねダンベルを引き上げて広背筋を収縮させたら、普通にやるんじゃなくて収縮ポジションをキープしたまま片方ずつ下ろしてあげてっていう感じで広背筋を追い込んでいきます。トップでキープしたまま右左でこれで1回っていう感じで、常にこの前傾姿勢をねキープしたまま広背筋の収縮を最後まで意識して動作を行うっていう感じで、この今やった5種目を立て続けにやって、背中全体をね追い込んでいきます。じゃあ1種目目から挑戦していきたいと思うんですけど、ダンベルを持って立て続けに5種目やるので結構ね握力にも負担がかかりますから、その握力の負担を減らすっていう工夫もちょっと意識しようと思うんですけど、1、2種目目はこういう風にプローバーで後ろにダンベル振り上げますから、小指側を端にくっつけて持って行います。で、あとの3種目は指先では持たずに手のひらで包み込むように持つようにして前腕の負担を減らすみたいな感じでグリップも意識しながらやっていきます。で、回数は各種目10回やったら次の種目にするという感じで追い込んでいきます。ということでまずは僧帽筋と広背筋になってプローバーから、まずは前傾してスタートポジションを作るんですけど、だらんとこうやってやると、広背筋負荷抜けちゃうのでちょっと手前をボトムにしてここからスタートします。収縮させてゆっくり押してストレッチ、腕の形はちょっと曲げたまま固定、開きながら背中収縮させてクロス、もう一回、じゃあ今度はネガティブ重視一回上げたら収縮させて、でこのままクロスストレッチ上げて収縮、そのまま前傾してストレッチ、収縮、背中丸めることで広背筋までしっかりと収縮をストレッチをさせます。収縮、もう一度ラスト、じゃあ次ブローバー、よいしょ、まず仰向けになってよいしょ、で手のひらの根元で積み込みダンベルを持ったら足を踏ん張ってレッジ作って、で広背筋をストレッチ、ダンベルが地面につくギリギリまで下ろしたら広背筋の収縮で持ち上げてトップは垂直の手前で切り返す、ストレッチ収縮、ストレッチ背中意識して、
はちょっと曲げた状態でキープ、そのまま上げ下げします。きつくなったらちょっとお尻浮かして、で、その勢いで持ってくる。ちょっとチーティング。もちろんそう。よいしょ。じゃあ、起き上がって、次は、前傾。ももとお腹がつくぐらい前に倒して、で、ちょっと浮かした状態から、肩甲骨を寄せながら、ナベルを引き上げる。で、肘曲げたままストレッチ。で、静か。じゃあ、ラスト、レントボローイング。一回胸張って、で、血作って、前傾させたら、後背筋を収縮させたまま、下ろして、上げる。一、二、収縮できなくなったんで、あとは普通に3回ちょっとチーティング使って、ラストか、よいしょ、わあ、ご注目やりきった、わあ、背中がないでしょ、状態でポージング取ると、さらにね、この収縮でもう一度刺激与えることができるってことで、背中パンパンになった。ちょっとね、前腕と上腕三頭筋も合わせてね、張った感じになるんですけども、僧帽筋とか後背筋、背中全体が、しっかりと張りました。という感じで、今日は背中のトレーニングをダンベルだけを使ったジャイアントセットに挑戦してみたんですけども、まあ、こんな感じでね、立て続けに行うということで、扱える重量はシングルセットに比べるとだいぶ軽くなるんですけども、まあ、その代わり1セットの、ね、時間がすごい長くなるので、まあ、背中を、ね、パンパンに張って、まあ、シングルセットでは味わえないその張りが感じられるということで、まあ、それはまたね、科学的刺激として普段とは違う刺激を与えるっていうことで、まあ、このジャイアントセットをね、たまに取り入れていただくといいんじゃないかなと思います。あと、種目の順番は、一応、その扱える重量が軽いものから、だんだん重たい重量が扱える種目っていうふうにね、組み立ててみたつもりなんですけども、あと、まあ、前傾姿勢が続くと腰にすごい疲労が溜まっちゃうので、途中で、まあ、腰の負担を減らす種目を挟んだりとかっていう工夫もねしてみたんですけども、我ながら結構、10キロのダンベル1個でもね、背中しっかりと追い込めたかなというふうに思います。はい、ということで、まあ、各種目で僕が意識したフォームのポイントなんかもね解説してますので、背中のトレーニングのバリエーションとして興味のある方はぜひ試してみていただければと思います。はい、ということで、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。